はいどうも、ホルモン島田チャンネルのぶっちゃ島田です。食事中の方、公共の交通手段を使っている最中の方、ご注意ください。小学生の頃、こんな質問したことありませんか？カレー味のうんこ味のカレーだったらどっち食べる？ぶっちゃはどっちも嫌です。そんな今回はコーヒー味のうんこをご紹介します。世界は広いです。それでは早速やっていきましょう。オープニングから下品ですいません。今回は猫のうんこから取ったコーヒー豆を用意しました。猫の糞から取ったコーヒー豆って、それはもううんこじゃないですか？いいや、違うんです。これはコピルアクという別名、ジャコウネココーヒーとも呼ばれていますが、アジアやアフリカの熱帯林を中心に生息している60センチほどのジャコウネコという動物がいます。今回のものはインドネシア産です。猫と名付けられていますが、イタチやタヌキのような見た目をしていて、このジャコウネコがコーヒーの実の皮を剥き、果肉だけを舐めて、そのまま生豆を飲み込みます。この生豆が消化されることなく、糞として出たやつを洗浄して乾燥させるとコピルアクが完成します。昔、東海オンエアさんの動画で、このジャコウネココーヒーを食べてうんちとして出していた動画をやっていたのですが、生豆を腸内の消化酵素によってアミノ酸を分解して自然発酵するからいいのであって、このイッターとのジャコウネココーヒーだと全くもって理論が破綻しているので、真似をしないようにしましょう。ただ、動画はめちゃくちゃ面白いです。世界には同じく象の糞から作ったブラックアイボリーと呼ばれるコーヒーもあるそうです。世界は広いですね。ちなみに自分は猫を1匹飼っていますが、うんこめっちゃ臭いので、猫のうんこってだけで今回撮影気持ちが乗り気じゃありません。中を開けてみると証明書のようなものが入っています。偽物も多く出回っているようです。日本だと1杯3000円から5000円が相場と言われています。コーヒー豆を出してみると何の変哲もないコーヒー豆です。香りも全然うんこ臭くはなく、むしろとてもいい香りがします。スタバやカルディにいるみたいです。まさかこれが猫のうんこから取れたとは思えないくらい自然というか普通です。なんだろう、香りの膨らみというか匂いの強さが通常のコーヒー豆より強くも感じます。ちょっとかじってみます。香ばしくてそこまで苦味は強くなく、後からじんわりときます。結構強い酸味を感じます。わりかしまずくないかもしれない。なんかこれだけだとちょっと物足りないけど、なんかちょっと砂糖でコーティングしたりしたら普通にこれだけで俺は食えちゃうかもしれない。でもまあコーヒーにした方が美味しいと思うので、これをじゃあ引いて入れていきます。豆を引いてコーヒーを入れてみます。そういえば昔コーヒーが好きでハマって自分で豆からチョイスしようと思ったのですが、産地や入り具合、引き具合、お湯の温度、入れる道具や入れる速度と無限に選択肢があって、ちょっとわけがわからなくなったので、すぐにやめたのを思い出しました。飲んでみると酸味はそこまで強くなく、苦味もそこそこあって飲みやすい、コクがあり自分好みのコーヒーです。豆だと酸っぱかったのに全然酸味はないですね。ここで終わるのも寂しいので、今日はこのジャコウネココーヒーを使ってお肉につけるラブを作ってステーキを作ります。まずはボウルに砂糖、コーヒー豆、パプリカパウダー、ブラックペッパー、オレガノ、コリアンダー、マスタードパウダー、唐辛子、塩を加えて混ぜ合わせます。バットにお肉を用意し、塩を振ります。そこに先ほど作ったラブをまんべんなくつけていきます。一旦これを冷蔵庫で置いて味をなじませます。ソースを作ります。フライパンに砕いたくるみを炒めたら、ボウルに移し、ニンニクとオリーブオイルを加え混ぜ合わせます。次にフライパンで刻んだネギとトマトを炒めて焦げ目をつけ、先ほどの材料と合わせ塩で軽く味を調整して混ぜ合わせます。冷蔵庫に置いておいたお肉を室温に戻してフライパンで焼いていきます。包丁でカットしてお皿に盛り付けソースをかければ完成です。それでは早速食べてみましょう。いただきます。今日はサントリーから出ている水のジンソーダを飲んでみます。ここ何年かはハイボールやレモンサワーなどソーダ系が流行りましたが、それに続くのがジンソーダかもしれませんね。日本だとあまり普段馴染みのないジンですが、ウォッカ、テキーラ、ラムと並んで世界の4大スピリッツの一つとして数えられます。この水ジンソーダは非常に飲みやすくて、ジン初心者の方にもおすすめです。ジンってバーとかで飲むイメージですが、食事に合わせて飲むのもいいかもしれません。それではジャコウネココーヒーを使ったステーキいただきます。分量としては結構コーヒーを入れましたが、
全くコーヒー豆の酸味や雑味などはなく、お肉の外側に香ばしさとコクがプラスされてとてもいい感じです。正直コーヒーが使われているとは思えないほど自然な旨味です。これちょっと改良して次のバーベキューで使おうかな。カレーとかにもコーヒーを入れるとコクが深まるってことで使ってる人もいますよね。お肉にも合うのでぜひ試してみてください。コーヒー豆だけをかけても美味しくはないので注意してください。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。じゃこう猫コーヒーいかがでしたか？まだまだ世界は広く面白い食材がありそうですね。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいなと思いましたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。